下は西武イムチャンゴ、西武イムチャンゴ。海鮮投手高木、海鮮投手は高木でございました。本日は最後までご観戦くださいまして誠にありがとうございました。ただいま一塁側フェンスを一部開放しております。危険ですのでおしゃべりのようにお願いいたします。ここで本日の試合に行われました状況をお知らせいたします。相川選手には第一打点賞といたしまして、ヤクルトビューティーズよりエイジングコントロールのブラックシリーズ3点セット、レントラ選手には第一打点賞といたしまして、森永製菓よりウィーダーインゼリー、石川選手には勝利投手賞といたしまして、ヤクルト本社より栄養ドリンクタフワン V、 会社ビームスよりビームスギフトカードが贈られております。放送席今日はどういった気持ちでマウンドですか？連敗したので何度も目を込めてマウンドを回した。そして今日で12勝目、10連勝は球団新記録となりました。ありがとうございます。今日は頼もしい援護もありました。そうですね、先に点数を取ってくれたんで気持ちよく投げました。チームとして意地を感じた一戦だと思いましたが、やっぱり今日はどうしても負けられない試合だったので、はい、勝てて良かったです。これから終盤まだ頑張る、そういう気持ちですね。そうですね、自分自身も、開幕6連敗して、ここまで来れたのでファンの皆さんの声援だったり家族の応援だったり、チームのおかげでここまで来れたので、もちろん僕らまだまだ諦めていないので、一戦一戦、頑張っていきたいと思います。それでは最後にファンの皆さんへ一言お願いします。今日はファンの方、神宮球場にお越しいただきどうもありがとうございました。僕らはまだまだ諦めていないので、みんなで名球みるみるを起こしましょう。今日の起動は石川投手でした。さあ、それでは我が総局の総務ブリアザースラボースの最初に集計ましょう。
選手です。いやー本当にね、負けられない試合ということでね、もう本当にいつも以上にスワローズファンの皆さん、今日はね本当に気合入っていたのが、思いっきり伝わってきました。今日は気持ちよく関東一本締めできますね。よかった、やった。さあ石川投手がね、ライトスタンドのファンの皆さんの前にやってきてくれました。はい、石川投手のスペシャル。はい、クライマックスシリーズに向けてね、本当にメイクミルミルを合言葉にですね、みんな最後の最後まで戦っていきましょう。よろしくお願いします。明日はお休みで、次の試合は明後日土曜日、ドラゴンズを迎えての、試合です。またこれも、ね、大事な試合となります。ぜひ、スワローズの勝利のためにみんな岐阜球場に応援しに来てください。よろしくお願いします。さあ、それでは最後に関東を日本一で締めたいと思います。一塁側の皆さん、OK ですか？ライトスタンドも OK。 よし、いくよ。お手間、尺よー。ありがとうございました。ありがとうございます。 Thank you。 はい、それでは足元も気をつけて、お忘れ物を気をつけて帰ってくださいね。それではまた皆さん、神宮球場でお会いしたいと思います。 Thank you。最後までご観戦くださいまして、誠にありがとうございました。どなた様もお気をつけてお帰りください。当球場での次のヤクルト戦は9月18日から中日の試合の6時を行います。どうぞ皆様、お支え寄せの上ご来場ください。本日は最後までご観戦くださいまして、誠に